嫌だなって思ったのは、今年のT シャツの方。なんか電気ボートで行ってさ、なんかエジプトのなんかデザインみたいな。選手 T シャツを着てくださって、川島さん買わないんですよ。普通に売ってて、で番号入りのやつは時給だったんですよ。買わないんですけど、ちょっとボートで写真にしました。これで、本当にドンキパートで売ってたのに、ドンキーだった。それをすらかっこいいって。そう、無理、なんかできたと思う。ドンキでしょ